2024年8月の18日、20時4分。今日、有馬優先病院の前で、小室眞子、旧姓、秋篠宮眞子ちゃんらしき人物に、見かけたので声かけたんですが、返答はなくて家帰ってきたこれですね。全部閉めていきました、家出る前に。こういうふうな状態で。これはこれでどういうふうなことなのか。これは気遣いでも何でもなくて、完全に誰か、その、小室眞子というものが自宅に入ってきたのかどうかわからないですけども、それを横通り過ぎるっていうのを予定を知っていて、こういうふうに。扉を開けて、余計なことを、企んでる人間がいたのか、事実、そういうふうなことをした人間がいたのか。あと、その手の人間がだいぶ怪しいのは怪しいんですよね。彼執行の勝訴の判決を盗んだ人間だとか。で、まあ、完全に自宅、ここ入った人間は不法侵入です。これで、もし、カコちゃんが入っていたら、これはもう、びっくりですね。人としてしていいことと悪いことの区別っていうのが全然ついてない。これが相手にどれだけの恐怖などを与えるかっていうことを、真面目に考えていないのと、身勝手に、淡井圭介の自宅の鍵を預かっているものは、僕以外で鍵を持てる人間は全員身勝手に当てはまります。それ、市営住宅で、市営住宅の人間がここの住宅の鍵を持つことも、それも、不法行為ですから。こういうふうに、不法侵入してる人間が今までたくさんいて、で、実際、いろいろ物を盗まれたりしますから。で、それでも、そういうふうなことをしたくなる人間っていうのは、一体何なのか。で、まだ子供が外からなんか終わりとかいうような声、電波かな、聞かせてこられてるんですけども、向こうの方から。だけども、その辺のところの状況は、その子供は分かっていない。子供の声を使っている家の中を覗いている、公務員のものかもしれない。そのものは淡井圭介という存在をそもそも根本的に分かってない。ホームページは淡井圭介の履歴の一番で、記載している文章と動画をしっかりと読み込むこと。で、メモすること。なぜ国連に淡井圭介という存在が認められているのか。そしてなぜ淡井圭介じゃ、やった F 消滅までたどり着かないのか。それははっきり分かるから。行政がしてきた行動が悪いから。第一次世界大戦も第二次世界大戦も行政が行ってきたこと。で、オリンピックに関しては1800年代から始まってますけども、それも結局は行政が行ってきてしまってる、ヨーロッパの人たちの。そしてそれはエネルギーの残存量問題を全く意識してないものであって、これ以上続けるわけにはいかない。そしてそれをやめなきゃならないのに、政府上層部として、の人間として理事や理事長として高給を得ていた、つまり税金でお金をもらっていたっていうのが、その実態であって、政府に、絶対的に責任があるんですよ。だからそういう人たちの場合だと、あの世の人たちの怒りは沈められない、立場的に。あの世の人たちの全部お見通しだから。だから今年に関しては今のところ台風消滅はうまくいってるから、もう早いとこ、様々な内容を徹底して、してはならないことをもうこれ以上しないように。しましょう。この不法侵入も同じ。